大丈夫是吧？哦。いいの。はい、ナイスキャッチ。ボスは大雨でみんなを守ってますよ。ああやってみんなを見守るのはそれがボスの役割です。偉いね。ボス偉いね。雨大事なんじゃん。わかる？今日はこういう天候がずっと荒れてるでしょ。その時にボスはああやって上からみんなを見守るんだよ。いつもずっと降りてきてんだよ。昨日は多分俺が近くにいたと思うんだけど、今日はあそこの上からずっとあれみんなをちゃんと守ってんだよ。それがボスだね。あんな雨に打たれながらやるボスの、ね、強さだね。降りてきましたよ、雨が。